SKE48 ゼブラエンジェルのガチバトル立ちまーす。やったー、はい、名前をお願いします。今日はタニパープルこと谷真理香とランラングリーンの山内すずらんです。イエーイ。さあ、そして今回私たちとタッグを組んでくれるライターさんはこちら、パチンコ攻略マガジンのステルクです。ステルクが楽だー。イエーイ、スキルクイーン。はい、パチンコ攻略マガジンのしろつけでーす。なんで今自分の名前ちょっと噛んだの。ゼブラエンジェル同士がガチで戦うパチンコ実践番組。それぞれパチンコライターさんとタッグを組み、合計の定めで勝敗を決める乗り打ちバトル。敗北したゼブラエンジェルは勝利したゼブラエンジェルと視聴者の方に自腹でご褒美を購入しなければならない。ガチでリアルな罰が待ってる。前回、はい、めっちゃもう負けっぱなしで勝ったことが一度もないんですよ。あら、そうなんです。一度もない。クリアされてそうですね。そうですね、うん、2連敗しちゃいましたからね。だからちょっと勝たせてください。よろしくお願いします。はぁ、2連敗してるんですよ。ちょっと不安ですけど、はい、よろしくお願いします。全力で応援します。はい、はい、じゃあスペックを決めようよ、うん、そうですね、チームごとにさ、うん、せーの、じゃーん。自由引いた。これでいいの？これはもう何でも打っていいということなんで。これ何でも打っていいんですか？はい。え、じゃあ何と何が打てるんですか？うん、そうちょっとで、ね、ちょっとそれ、ね、あまり細かく言うとちょっとあれじゃないですか。一緒でもいいんですか？一緒でもいいの？ほら。すごい、今までないんじゃないですか？ないよね。確かに。気になってできなくなっちゃう。記録で綺麗で信頼いっぱい。サンシャイン京楽南さんを舞台に実戦スタート。まずは相手の様子を見るためにミドルを打った方がいいと思います。そうしましょう。で、例えば向こうが爆発しちゃったらトランスフォーマーに行って一撃逆転を狙うみたいな。頭いいですね、さすが。頭いいですね。やばい。ではちょっとこっちバラエティコーナーですけど、はい、バラエティって、まあ、いろんな台が混雑してるっていう感じで意味なんですけど、すごい頭いいですね。いやいや、言う取ってつけたように言わないでください。逆にバカにされてるみたいですよ。じゃあ私たちもライダーしますか。そうしましょうか。ライダーしましょう。あれ、ちょっと待ってよ。あれ、あの、まあ、勝つなら違う機種よりも同じ機種で徹底的に潰した方が ね、勝利がよりね。あ、いや、もううちらに勝てると思ってんの。いやいやいや、うちらに勝てると思ってるんですか。うん、思ってますよ。だってさっき前回当たってないですもんね。何を根拠に。前回の引きを貯めてるよ。関係ない、関係ない。そう、ランランさんも前回1回でしょ。今回ってことは2回以上当たるよ。いやでもこっちには七之助さんがいますから。いや待って、前回なんで当たったかって私のおかげなんですよ。確かにそう、全部私のおかげだもん。いや嘘、結構あの前向きなことをねレクチャーされたらすぐ当たったんで。そう、いや、しのすけくね、そんな引き大したことないっすよ。まあまあ、結果的に相性ですから、チーム戦なんで。そうですね、頑張りましょう。頑張りましょう。谷さん、あの、ランナーさんに買うプレゼント考えておいてくださいね。嘘だ、もうやだよ。谷、買ってもらおうかね。開始30分で、もうすぐ。それでは、はい、スタートー。わー、ぷんぷん。ぷんぷん。今日でも、谷さんをね、一人前に僕はしようかと。わ、言いましたね。はい。はい、言いましたね。はい。本当ですか。はい。これで他に負けたらどうします。いや、まあ、勝つと負けるが一人前じゃないんですけど。あ、違うんだ。やばい、勝つことしか今日考えてないんですよ、もう。いいな、なんかそういう楽しくなりたい、早く。いや、いいですね。でもリーチがかかっただけで楽しいって言ってくれるのがやっぱこうビギナーの新鮮な反応でいいですね。もう僕らリーチかかってくれちゃ何とも思わないですからね。そっか、先まで知ってますもんね。だってね、もうノーマルリーチなんか言っちゃえば今の台 0.1% とかそんぐらいしかないですから。そうなんですか。1000回に1回とかそんなレベルで当たるなんか。そんな確率でみんな頑張るんですか。はい、その代わりスーパーリーチに行けばまあ熱いじゃないですか。確かに確かに。ここで S が来るでしょう。まだまだ、もう一回狙ってください。もう一回。え、すごい、初めて。頑張れ。いや、まあ、連続2回目までは結構チャンスが多いんで。そうですね、うん、諦めない心大事ですよね。ね、前回ランランさんとやって、はい、可愛らしくし、はい、なんか応援したいなって強く思ったんですけど、はいはい、谷は？いや、
谷さんも可愛らしいのはもちろんですけど、あの逆の意味でなんか応援したくなる。え、本当に思ってます。いや思ってます本当に。なんかランランの方が良かったなみたいな。いやちょっと心配。なんでですか。いや歩いて家まで帰れるかなとか。幼稚園児か。なんかそういうことで、ちょっとなんか本当に親心、はい、みたいな。お兄さんと呼ばせてください。お兄さん、いや本当にお兄さん。さあ青か。おまだ青でもね、あこのショッカーの種類はいいし、この後あの連続エース絡んでいくとどんどん弱かった横が強くなったりしていくんで、今後の展開に。なるほど。そう頑張れ頑張れ、いけいけ、負けるな、頑張れ頑張れ、ショッカーいけいけ、ショッカー頑張れ、ショッカー応援してる、いけ、おおボタン押して、おっさ3回目やった、頑張れ頑張れ、こっからこっから、あれちょっと熱そう、マジ、こっから青いショッカーだったら大チャンス、お青いショッカー、やったー、初めて、おお変身し、これは変身しますね一旦、頑張れ、負けるな負けるな、頑張れ、こっからが勝負で、頑張れ、ま、おお、なに、これ、なに、これやるぞ、なに、で赤タイトルも生き文字、頑張れ頑張れ、あこれ、いけいけ、頑張れ、勝て勝て、これある、勝て勝て勝て、お願いお願いお願い、いけ、頑張れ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 、この後発展は多分するんで、するんで、どういう発展の仕方か、あー、お、いった、それそれそれ、いつ、さあどっちもいいよ、引いちゃってください、で、ぐんぐんいっていって、で、上がれば上がるほどいい、アズアミリットいくか、頑張れ、いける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 、うそ、リミットか、そっか、まあまあ、でも大丈夫です、こと、うん、もっと上にいいものがあったんですけども、すごい初めて見る、これでまだトリプルライダーに、はい、やばい、トリプルライダー今度こそ当たって、お願いトリプルライダー、頑張れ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 、お願い、いける、いけるよ、外れるよ、あの後多分まだ当たってないし、あーっていうのが、あーっていう顔が、力合わせて、お願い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 、大丈夫だから、でもこの前外したんですよ、いや大丈夫、自信を持って、自信を持って、自信持ってる、自信持って、頑張れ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 、お願いよ、おーいけー、頑張れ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 、せーの、おーさあ行きました、ここで役目完成で、この時は大当たり、え、これ当たった、これ当たった当たった、当たってる当たってる、あやばいぞ、マジか、マジ、やった、完璧な完璧な展開で、ここで37とかの図柄に変われば、うん、ST もここでついてきたんだけど、けど変わんなかったから、うん、この後のバトルで勝利すればとか演出成功で、うん、ST 50%、 嬉しすぎて説明聞いてなかったです、聞いてない、 OK、 やった、イエーイ、イエーイ、やばい、当たるってこんなに気持ちいいんですね。やばい、嬉しい、これ初めて見たこの画面、この前見れなかった、まだここからなんでね、はい、ひたすらテンション高いけど、この後ラッシュに入るかが重要なんだよ、でこの後敵が出てくるんで、その種類に応じてその期待度が変わるんですけども、すっげー強そうなお兄ちゃん、せーの、でおーしゃ、で敵を撃破今できたから、はい、ST 突入、やばい、マジか、やすごい、やばいっすね、 ST 入っちゃうと継続率 80% なんで、かなり手玉が増えていく可能性が高いんですよ、ってことは今私たちが当たらない限り負け確定ってことですね、絶対絶命、やっと見せ場作れた、やっぱり谷が楽しそう、そう楽しそう、楽しくなりたい、前回の谷さんとは大違い、いやー仮面ライダーが一気に大好きになりました、さあそしてまた割れた、いくね、あーいけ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 
ちつきのないフルスロットルだな。いった。いった。何？どうすればいいですか？大当たりだからここで決めていいよ。いやでも楽しそう、谷さん。ねえ、あんな楽しい谷、久しぶりさんに見た。そうですか、普段そうでもないんですか？いつも悩んでます。リアルな話じゃないですか。そう、谷どうしようっていつも言ってますからね。あ、でもメーター出た。これね、メーター、あ、ナイトステージもチャンス。あ、夜になったらチャンスですから。次ハンドルいじれますよ。本当これ一回戻していいかな。いいでしょ、手疲れたら戻してください。お願い、お願いだよ。いやお願い、これ本当に。待って、手頭虫いたよ。お、あ、はい、あ、ハンドル閉めましょう。初めて回せた、いけいけ。この色も緑からその上に紫とか赤があるんで。お願い、もう一回。お願い、これがさっき言った連続予告3回チャンスです。ランラン、谷に続くことができるのか。お願い、お願いします。あ、いや、まずお願い、お願い。いい反応、ニコハンは一番弱いです。ですよね。で、白文字で白タイトルなんで発展しない可能性が残念ながら高いです。でも願う、テントウムシとカブトムシいるよ。え、横にチャンスですよ、テントウムシとカブトいれば。お願い、あ、負けた、負けたわ。からの、あー、あー、負けちゃった。あー、私台変えようかな。でもここまで回したから回したい感はあるけどな。さあ、煽ってる、煽ってる。風が吹いてる、風が吹いてる。ピーフラも来た。え、わ、いけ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 。何の得意技。風が吹いてた。え、すごい、光ってる、赤くん。エアバイブは大当たり濃厚で、はい、ピーフラは、これはピーフラッシュは、はい、プラス16ラウンド大当たり濃厚なんで。まあでも当たるんでね、もう。そうですね、安心して。え、すごい、やばい。ジャイロさんがこの前風吹かせててすごく羨ましいなって思ってたんですよ。あ、ボタン、ボタンで決めよう。あ、はい、はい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 、やったー、すごい、イエーイ、やったー。やっぱり4倍の16ラウンドの出玉を欲しいんで、ここで変わると嬉しいよっていう、うん、おお、え、そう、やばい、写真撮りたい。やばい、あー、すごい。というわけで、タニパープル仮面ライダー初大当たり記念撮影会。あざます、ネイビさん、ありがとう。いや、いや、ちょっと待ってください。どうしたんだろう、あれ、台を変えている。なんで今見てるか、七之助も見られた時の顔なった。移動してすぐにチャンス到来。お、ちょっとチャンス、チャンス、チャンス。あ、なになになに、これ今爆弾あるの分かります？分かります。で、真ん中に剣が刺さってるじゃないですか。あ、刺さってた。これもチャンスですよ。あ、大切弾あるある、ありますよ、ちょっとチャンス。本当？お願い。あ、赤だ、赤だ。で、今変身。あ、熱いよ、これ熱い、熱いよ、熱いよ。もう一回続けばいいですね。お願い、続いて、続いて。 S、S、S、 よし、よし、よし、よし。お、3回。お、緊急事態発生、緊急事態発生も熱い。行け、お願いですよ。お、ライダーマン来た。あ、赤文字、しかも星も 3.5 だから結構熱いっす。激熱、これ発展するかも。本当？今、実はこっからテントウムシとカブトムシ見えるんですよ。そう、さっきずっとこれが見えてたの。でも、3匹いないとダメなんですよ。あー、じゃああんまり関係ない、気にしないわよ。おい、発展しろ。お願い、発展して。いった、あっ、熱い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 、やった。お座り一発あるよ。お願いします。これ、これ、これ全力で、この時点で50パーあります。2回に1回当たる。ドキドキしてる。いけ、正解、いけ、いけ、いけ、頼む、いけ、頼む、バトルだな。いや、よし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 、この後焼き物。
いやいや、でも10番って3回に1回ぐらい当たりますよ。本当？やばい、熱い、大興奮。いやでもこれは期待できますよ。本当によろしく、もうこれにかかってるよ。青だとやばい、赤なら本当に熱い。やばいじゃん。じゃあ、あ、青だ、青じゃん。じゃあダメかもよ。いやいや、まだわかんない、まだわかんない。ボタンを押して役物完成すれば当たり。せーの、ほい。すんごいがっかり顔。おい、僕悪くない。うわ、ちょっとひどくない？めっちゃ思わず無理されたよ。あー、俺も赤保留でこれ2人で当てましょう。当てましょう、当たりましょう。いやー、しのすけさん頑張ってください。これ七之助最大のチャンス。ちょっとどういう展開するかわかんないけど、ちょっとね、二人ともこう様子を見つつ、で、Sです。ちょっとここ、ドキドキ。あ、一旦フルスロットアタック。頑張れ頑張れ。これも熱い。あ、しかも全出た。え、すごい、何今の。やばいやばい。三人さんと一緒に大当たり。大当たりしたいな。加速でリミットいってくれれば、これバックネットで大当たり濃厚。わー、まあいかないか。さあ2人同時に大チャンス。ややこしいな。いけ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 いったれいったれ。いや、行かなかった、行かなくても大丈夫、ね、強いんで。トリプルライダー先かな。あー、やられちゃった、やられた。まあまだ全然ね、残り100回あるんでチャンスもあるし、ここで立ち上がれば。外した、行きますよ、行くよ、俺当てるよ。七之助お前もか。嘘、グーも出た。この前の私だ。ちょっと七之助さん、ごめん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 。いやー、もうちょっと頑張ってくださいよ。はい、頑張ります。頑張ってくださいよ。すいません、当たったから何でも言える。谷先生頑張ってください。先生、まあまあまあ、先生よろしくお願いします。まあまあ、ここ先生頑張ります。頑張って。終わっちゃう、終わらないで。あー、ちょっとあんまり見ないで、情報漏洩だからあんまり見ないでください。3連で ST 終了。けどすごい、全部ね、あの ST 中に当たったのは16ラウンドだったから。おー、初めて3660。すごい、やばい、ね、ライダーマジ楽しい。あれ、タニさん終わった、終わったっぽい。逆転のチャンスある。本当？いや、だってもう七之助くんも当たんないでしょ。ってことはうちらが当てればもう行くそう。多分彼は当たんないんで大丈夫です。あとは僕らが当てればいいだけですよ。熱当てましょうよ。当てたい、お願い、本当に。あれ、七之助さんの当たり見たいな。当たりね、見たいよね。見たいです。プレッシャーかけるな。お、お腹きた。そんなタイミングでちょっと申し訳ないんですけども、はい、ちょっと追加投資の方も。嘘、ちょっと何してるんですか、ちょっと七之助さん。いや、頑張ったんですけど。ちょっとチャンスですよ。そうですよね。あ、あ、あ、これか。あ、緑緑。おお、まあ、これが光ったからですよ。油断しちゃダメ、まだまだ逆転ありえるよ。お、赤いの分かります。赤赤赤赤、ちょっとチャンスですよ。もうね、ここまではドキドキしなくなってきました。あ、3回いった、本当？いけいけ、ゼブラとか来い。あ、 V3 だ、ちょっとチャンス、お願いだよ、そろそろ。ほら、お、星の数と文字の色。あー、2.5。頼む頼む。ああ、
十分このライダーの魅力も味わったことだから、味わいました、まあ、味わいました、味わいました、もうちょっと新しいスペック でさらにあのね駆け抜けてこうリードを広げ移動しましょうか。はい、あれやめるの、ちょっとあの移動、移動します、ちょっとムカつく、ちょっと守りに入る気、いや違いますよ、もう当たんないだろうってことで、僕らもそのリードがあるんで、あちょっと見下してますよ我々のことを、ほんとわムカつく、チームプレー大事ですから、うわ行きましょう、失礼します、失礼します、何あの笑顔、3年しかしてないくせに、1年もできてないうちら、まあもっと言えば僕1回も当たってないですね頑張りましょうよ、移動するんじゃなかったって言わせてやりましょう、うん、AKB バラの元気やりますかですかね、 SKE やってたい、 SKE じゃあね、やっぱいつも遅いなってる松井玲奈さんを選びたいと思います、玲奈ちゃん、うん、ちなみに48グループに推しメンっていますか、それなんで言わせようとするの、誰ですか、ちょっと恥ずかしい、いや教えてください、もちろんね、ちょっとそうよ、ね、やめてよ、もちろんね、誰ですか、ダニさんに決まってるよ、やった、嬉しい、恥ずかしい、やった、もう本当は誰ですか、さやねん、あさやねんさん確かに分かります、私も男だったら好きになってたさやねんさん、エンジェルさんたちとね、はい、もうこう仕事するようにもちろんなったんで、はいはい、なりますね、はい、やっぱりこう一緒に仕事すると本当に応援する気持ちが、はいはい、ほら本当、はい、じゃあ今日からの SKE の推しメンは、ノノねえちょっと嘘です、嘘嘘嘘、いや当ててくださいね、あーごめん、当ててくださいね、ポケツ持ったこれそんな釣り師ランナーは、ハンドルハンドル、気づかなかった、気づかなかった、全然気づかなかった、フランちゃん今日はスーパーかかりましたね、あ、カブトムシ、全然気づかなかったよ、あ、爆弾燃えた、それちょっと熱いよ、マジ最後まで集中しないと負けちゃうよ、ぼーっとしてましたよ、そう、そういう時に突然ね、パチンコが来るんですよ、やばい、気づいてくれなかったら終わってた、あ、カブトムシ、あ、今マフラーから炎入ったの見えました、はい、あ、3回行った、あれカブトムシ何匹います、え、カブトムシ下に1匹いるんですよ、下に1匹いる、こっちにいないですか、テントウムシが2匹いた、 あ、エビ1匹いる、1匹いる、3匹出れば本当に熱い、ほらほら、え、これ見て、色見て、色、色、あ、ゼブラカラだ、ゼブラ、ハチゼブラカラ、ハチゼブラ、ハチゼブラ、熱い、ゼブラカラだ、本当に熱い、これやばい、めちゃめちゃ、じゃないですか、まだ 2体いるよ、これ絶対発展します、本当、これは、ま、もう間違いなく激アツです、激アツです、ゼブラは本当に熱いですか、初めて見た、だ一見気づきにくいじゃないですか、うんうん、え、大丈夫大丈夫、ほら主人公来たの分かります、本当だ、これ、最強リーチです、マジ、おー最強率きました、3回に2回当たります、本当に、よっしゃ、今日初めての主人公ね、はい、メスターが来ました、やばい、やばい、ちょっと興奮してきた、お願い、逆転、じゃ絶対逆転、そうだよ、やられちゃうよこのままだと、頑張れストロンガー、力合わせるんだ、力合わせるんだ、あう2人しかいないで、最後ボタンを押して役物が完成すれば当たりですから、せーの、えい、うわえ、いやいや、これは本当に熱いから復活あると思う、頼む頼む、あっ、うちら相当運ないですよ、これはやばい、これ下手すればこれやる気が激アツ外れすぎてカットされるやつやで、これ泣きそう、うわー、天国からもう地獄に落とされたような、マジ今地獄、あ、青になった、あ、しかも青でこのじゃんけんいったんで
じゃんけん大会のチャンスはもうここで濃厚になってるんで、はい、まあ、一旦当たる可能性もあるんでちょっと手も止めて見守りましょう。当たってください。当たってください。当たってください。じゃんけん大会チャンス。じゃんけん、じゃんけん。まずは相手が誰か、あ、そのじゃんけん大会で強い人はリアルにちょっとピンチなメンバーになります。ほうほう。あ、パルさんちゃん、ちょっと強めですね、うん、で、ここはチョキがいいです。チョキ、チョキ、オッケー。おー、でよかった。2回目もアイコンに絶対なるんですけど、それがまたチョキだと一番いいです。チョキ出してお願い、チョキ。あー、レナさんチョキ出して。あとはここの後のライトが赤が一番、はい、まあ、よくて、あ、緑でしたね今で、最後にここが飛び出すっていうパターンが大チャンス。レナさんなかったけどちょっと強いポイントもあったの。で、こっちが自分です。お、え、すごい。今何が起こりました。今は、はい、タリさんが当たりました。やったー、やったー、すごい、やったー。そして、勝てるかな。僕も今赤保留でチャンス、やった、結構大チャンスなんで、はい、タリさんに追いつきます。頑張って僕も当てます。当てましょうよ。あ、サヤデーさん来た。お、やばい。どっちを応援する。複雑。ちょっとさ、姉さん勝ちたいな。姉さん、いや、ここはもちろんレナさん応援しますよ。レナさん、あ、でここで4ラウンド終わったので一回手を離して、ここでじゃんけんで左の自分が勝てばミュージックラッシュ。勝ちたい勝ちたい勝ちたい、全然勝ちたい。自分が左、お願い勝ってください。どう勝てる。ミュージックラッシュ突入し、なると悔しいけど、いけないけど、こっから追加で、あー、当たった、うん、SP リーチが当たりました。すごい。で、ちょっとややこしくなっちゃうんですけど、はい、いやでも当たっただけでいいっすよね。いや、今日の展開だったら全然ですよ。いやでもいつかは行ってみたい。さあ、ここで赤タイトル欲しい。あ、緑真ん中。あー、当たってほしいな。で、ここも緑以上が欲しい。あ、ちょっと弱いな。だから緑青って強いものがないんで、ちょっと今のところピンチですけど、コールなんで、あ、で今青じゃないですか、これが一番弱いんですよ。 緑あって赤もあるんで、はい、ここでボタン飛びたかったんですけど、キャラがボタンについてるじゃないですか、うん、これはチャンス。え、今何ですか、今の何終わった。何よ何よ、あなただって自分だって同じじゃないの。当ててくださいよ。最後は仲間割れ、チーム悪ないな。では結果発表をしましょう。なんでそんな嬉しそうなの。なんでそんな嬉しそうなの。怒ってる。落ち着いて落ち着いて。全然やってないよ。でも勝つ自信あるんでしょ。もうないよ。さあ結果発表しましょう。タニアンドシノスケチームの結果はなんとマイナス404様です。うわ、もうちょっとでね、プラス、ね、すごい健闘ですね。いや、言うてた言うてた、マイナスのくせにやったね。そうだ、隠れてこんなこと言っててマイナスじゃないかよ。マイナスか。いや、でも分かんないよ、勝つかもしれないし、マイナスか、はい、分かりしたじゃねえぞ。さあ、山内スケロクチームの結果は、はい、なんとマイナス9375様です。もうちょっとでマイナス1番ですね。いや、何何がそんなキリがいいみたいな。いや、ある意味惜しい。ちょっと僕ら今日1回も大当たり残念ながら引けなかったんです。嘘、やっかつくやっかつく。言ってあげてください、私のあのワーズ3に入るようなやつ。もうすごいの外して、ほんと僕今までライダー見た中でも、はい、ほんとワースト3に入るんじゃないかって。ゼブラのプレートが出て最強リーチを外すっていう、ちょっとゼブラ出たらすごい必ず当たるみたいな感じ。そうだよ、だからめっちゃ興奮してこれいけると思った。これはさすがに僕も当たると思ったな。でも残り10分だったからこれは一発逆転だ。まあ、まあ見事に弾き返せました、はい、この騎士のゼブラ外しは本当に痛い痛いし、ちょっとでも私たちすごかったですよ。はい、ね、私がすごかった。まあまあまあ言っちゃうんだ自分で。はい、そうですね、その通りでございますよ。それあの自分で言っちゃいけないね。誰も言ってくれないからさ。あの喜んでる谷さん見て、はい、ランダさんが
あんな大層な谷初めて見たからちょっとね、いや普段の谷を知ってるからさ、普段悩んでるのに楽しそうだな私の前でさ泣いてたじゃん、うん、泣いてたいやね、もう最近なんか一番楽しかったそうだってずっと口開いてたもんそうやったーいやでもね、ライダー前回めっちゃ外したから確かに本当に幸せでした、よかったね、ブンブンできて、いやでも本当よかったですというわけで、これからゼブラ2人でご褒美を探しに行きましょう。1人で行けないよ、やだよ初勝利の谷、初めてのご褒美ゲット。さあね、やっとあの谷ちゃんが行きたそうな場所に来たんですけども、うん、はい、宝石ですね。わあ、宝石、マリカちゃん大好き。アジアンアーツっていうお店に来ました。見て後ろ、すごい、楽しそうだね。あなただけの天然石オリジナルブレスレットを作りますかって、ね、谷ちゃんは運良かったじゃないですか。なんでこれからも幸運を身につけてもらいたいなと、うん、じゃあ行きますか。あれ、ランさん、はい、ランさん、なんか今日ちょっと起きてます。起きてるよ買うんでしょ私が。あ、そうだね。あ、でもファンの人にも、うん、あのプレゼントとして買いたいので、うん、ちゃんと谷ちゃん選んでね。わかった、うん、私が選んでいいの。いいよ。ほんと、やばい、楽しみ、嬉しい。じゃあ行きましょう。失礼します。レザーやシルバー、さらに天然石でオリジナルアクセサリーを作ってくれるアジアンアーツさん、谷は何を選ぶ？私ね、天然石すごく興味がありまして。もういいじゃん、もう適してるよ。いや本当に、だからちょっとお高いやつ買おうかなと思ってる。天然石、パワーストーン。あ、パワーストーン。何がいいの？いろいろあるじゃん、そのさ、恋愛運とか。あー、恋愛運いいね。あと仕事運。あ、仕事運。総合運とか。あ、総合運あげたい。なん、全品かい。あと金属アレルギーなんですよ。パワーストーンは金属じゃないからね。そう、なんかすごいオーダーメイド作ってくれるんだって。だから、うん、自分の好きなパワーストーンを組み合わせたり、はい、これをもうとりあえず見本で。これが見本？うん。やばい、私今この子とすごく目が合ってる。かわいいね。この子かわいい。これこの子なんですか？谷。ん？紫じゃないんだね、選ぶの。え？紫。紫何？あなた自分。あ、あ、お兄さん。お兄さん。この紫の色、あ、すごいいい見本が来て、あ、いっぱい来たじゃん。いっぱい来た。この中からこれを買うことは可能ですか？はい、可能です。あ、ここで買っちゃえばいいじゃん。これはそれが3000円になります、ね、あれ、3000円ですか？あれも、この紫ちゃんはそれが2000円になります。2000円、はい、え、でもね、うん、確かにこの濃い色がすごい気になるんですけど。それガーネットになります。ガーネットってなんだ？あのね、私の誕生石ガーネット。じゃあいいじゃん、それね、切って2000円決定。いやでも、いやでもこの子も気になる。一回つけてみなよ、じゃあ。はいはい、つけてみる。え、2つ一緒に。いいよ、つけな。あー、はい、おー、じゃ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 、おー、合うじゃん。いいね。いや、え、待って、でも可愛いじゃん、これ。普通にちょっと腕下ろしてみなよ、うん、さって。え、可愛い、なんか一気におしゃれ。女、女女、女だけどね、もともと。ありがとう。女、誰ありがとう。いや、これ嬉しい、これ嬉しいじゃない、うん、これ私もらって嬉しい。じゃあ、これ、うん、タニにプレゼントね。え、ほんとに？いいよ、2個。うっそ、後で返却とか言わない？言わないよ。え、言ったね。言わない。え、嬉しい。多分言わない。いや、怖いわ。え、嬉しい。2つをください。あとファンの人にプレゼントよ。そうだね。あ、なんか持ってきてくれた。いっぱい来たぞ。え、待って、なんか見えちゃう。これ何ですか？お、それ気になった。これルチルね。ルチ、なんかかっこいいですよ。いくらですか？ブラックルチ、これが3枚。3枚。おお、私これにしようかな。封印、封印。私ルチルにしようかな。封印した今。いやでも可愛い方がいいよ、やっぱつけて。やっぱり女として。だってさ、どうする？3万円のやつを谷がつけてて、うん、ファンの人はどう思うの？うわ、谷すげーってなる。ならない。え、遠く感じちゃうでしょ。嘘。だからダメ、これにしなさい。あー、わかった。ルチルダメ？ルチルはルチルダメ？自分で買いなさい。ルチル、ルチルは見るだけ。じゃあこれファンの人にプレゼントしようよ。いや、ちょっと考えやすいです。なんで？やっぱりファンの人は、うん、あの、なんだろうな、ジーンズにチェックシャツとか、ちょっと暗めな色の服を着てる人が多いから。あ、確かに。え、こういうのおしゃれじゃない？黒もいいな。これ何ですか？歯ですか？なんかの。それサメの歯です。おー、え、かっこいい。サメの歯なんて取れないよ。すごいよね。ね、レアだよ、レア。じゃーん、ガーネットのブレスレットと、うん、アクアマリンちゃんのブレスレットをプレゼントさせていただきました。はい、ありがとう。日本語もらいました。させてもらいましたので。あとファンの方にプレゼントは、うん、かついけど色が可愛くて、かわいいね。腕にね、つけてたらね、腕も細く見える細さなんですよ、うんうん。なんで ね、男性にぜひつけてほしい。ね、男性がつけてたらキュンってするよね。なんで笑うの？なんで笑ったの？
そうそう、私そういうね、あの、うん、売るのうまいんですよ、ね、説明うまいんですよ、ね、上手だなって今思っちゃった。なんでプレゼントします。イエーイ。そして今回の視聴者への皆さんのご褒美キーワードを谷にお願いしたいなと思います。はい、ご褒美キーワードは、うん、仮面ライダーでブルンブルンです。谷らしいですねそうだね。では皆さんご応募よろしくお願いしますね、うん、待ってます。では、はい、谷、今日はおめでとう、はい、ありがとうございます。次回は負けないからね。オッケー、負けないよまた見てね最後すげえ台本っぽかったっすね